ザ・キュアの16年ぶりのニューアルバムソング・オブ・ア・ロスト・ワールドが2024年11月にリリースされました。まだ少ししか聴けてませんが、全体にダークな感じで名盤と言われるディスインテグレーションを彷彿とさせる部分があります。多分すごく好きな作品になりそうな予感がしています。さて、ザ・キュアは自分が洋楽を聴き始めた頃に知って、それ以来大好きなバンドです。ガチの紹介動画を作りたい気持ちもあるのですが、なんせ45年もの歴史のあるバンドなので、いろいろと大変だなと思って、とりあえず今回は自分の好きな曲を10曲ほど選んで喋っていきたいと思います。一応ベスト10という形にして順位をつけて発表していきたいと思いますけど、今の気分だとこんな感じというくらいの順位は合ってないようなものと思って聞いていただければと思います。まず10位、アンタイトル。1989年のアルバムディスインテグレーションの最後に収録されている曲です。今回のこの動画を作るにあたり、ザ・キュアをざっと聞き返してたんですけど、ディスインテグレーションはめちゃくちゃ好きなアルバムで、特に後半のディープで切迫感のある感じがいいんですけど、それがこの最後の曲の淡々とした淡いサウンドで、なんというか浄化されていく感じ、これがあるからこのアルバムが大好きなんだなと思って今回10位に入れました。9位、ザ・キャタピラー。1984年のアルバムザ・トップ収録でシングルカットされた曲です。全体にアコースティックな楽器で演奏されているポップな曲です。キュアの曲の中でもトップクラスに親しみやすいメロディーの曲だと思うのですが、アレンジがどこかひねくれていて何とも言えない気も可愛い雰囲気になっています。最高のひねくれポップって感じで昔から大好きな曲です。8位、Just Like Heaven。 1987年のキスミーキスミーキスミーに収録されているシングルカットもされた曲です。キュアのポップな面を代表する曲かなと思います。曲調もサウンドもキラキラしていて明るく親しみやすい曲なのですが、歌詞では恋人が海に沈んで亡くなったということが示唆されて終わります。それを知って聞くと、この明るさが逆にものすごく物悲しく感じられてくる、そんな曲です。7位、From the Edge of the Deep Green Sea。 1992年のアルバム Wish に収録された曲です。 Wish は全体的に良い曲が多い平均点の高いアルバムだと思うのですが、個人的に一番好きな曲ってどれだろうと思って最近聞き返してみて、やっぱりこの曲が好きだなってなりました。16ビートのノリの良いリズムに乗って展開される物悲しくもエモーショナルな感じの曲です。歌詞には海と死のイメージがあって、そこは実は Just Like Heaven と通じるものがあるんですよね。6位、Pictures of You。 1989年の This Integration に収録され、後にシングルカットされました。淡々としていますが浮遊感、透明感が感じられる美しい曲です。歌詞では写真の中の君を本物だと思うようになると歌っていて、やはり恋人の死というものが連想させられます。で、これ自分が勘違いしていたんですけど、この曲の中に恋人が水の中に沈んで死んでしまったという歌詞があったと長い間思い込んでいて、改めて聞いてみるとそんな歌詞はなくって、どうやら Just Like Heaven と混同していたみたいです。ただ曲調が水の中を漂うようなイメージ、または水面に波紋が広がるようなイメージをこの曲からすごく感じてしまっていて、どうやら自分が好きになるキュアの曲は水と死にまつわる印象のものが多いように思います。5位、A Forest。 1980年のセカンドアルバム17 Seconds に収録されシングルになった曲です。1979年のデビュー時には隙間だらけのサウンドのひねくれポップって感じだったキュアですが、いわゆるゴシックロック的な側面が前面に出た最初期の曲です。シンプルながら不穏な感じのするサウンドはタイトル通り暗い森の中を走っているようなイメージ。自分が最初に聴いたキュアのアルバムは
Standing on a Beach というシングルの A 面を集めたベスト版だったのですが、それが中2の時で、初めて聞いた時にゾクゾクするような、引き込まれるような感覚があったのを覚えていて、自分がポストパンクとかゴスにハマるきっかけとなったのがこの曲だったのかなと今考えるとそう思います。4位、100 Years。1982年のフォースアルバムポルノグラフィーに収録された曲。自分が最初に買ったキュアのアルバムはさっきも言ったようにStanding on a Beach というベスト版で、その次にKiss Me Kiss Me Kiss Meが出てすぐに買って聴いていたんですけど、当時はそこまでハマらなかったんですよね。どちらかというとポップな曲よりStanding on a Beach の A 面後半みたいなダークなゴシック色の強い曲が好きだったんですね。なのでアルバムで言うとフェイスからポルノグラフィーのあたりが好きなんじゃないかと思っていて、でちょっと後にポルノグラフィーのアナログ版を中古で手に入れました。それで聞いた時、1曲目のこの100 Years がちょっとショックというぐらいにインパクトが強かったです。深くリバーブのかかったリズムマシーンのサウンドとうねるギターのサウンドは何か血の滴るようなイメージで、想像以上にドロドロとした音で、聴き続けると体調を崩すんじゃないかと思うほどのそんな印象でした。歌詞は僕たちが死んでしまってもどうでもいいという冒頭から不穏な内容で埋め尽くされています。ここまでドロドロにダークな曲は今だったらちょっと拒否反応が出るかもしれないです。若い時だからこそまともに食らってしまって入り込めた感じかもしれません。思い入れの深い曲です。3位、コールド。こちらもポルノグラフィーに収録された曲です。分厚く冷たい印象のシンセサイザーの音が前面に出ていて、日本版でのタイトルは氷解となっていたそうですが、まさにそういったイメージです。歌詞は大切な人との別れ、死のイメージが強くあると思います。感情が高ぶったような歌い方から最後、Your Name Like Ice Into My Heart と歌う部分では何もかも諦めたように囁いているようで、そして曲は終わっていきます。全体にどこか宗教的で荘厳な印象を受ける曲です。ポルノグラフィーはキュアの中で1、2を争うほど好きなアルバムですが、何度も繰り返して聴いていくうちにアルバムで一番好きな曲になっていました。非常にヨーロッパ的ゴシック的イメージが強く印象づけられる曲です。2位、シャーロット・サムタイムズ。1981年にシングルとしてリリースされた曲で、自分はスタンディング・オン・ア・ビーチを聴いてこの曲が一番好きになったのを覚えています。憂いを帯びた美しいメロディーと、こちらもシンセサイザーが前面に出たサウンドで、それがどこかパイプオルガンを思わせ、教会とか宗教的なイメージが強くあります。歌詞は調べてみると、イギリスのペネロペ・ファーマーという方が書いた児童小説、タイトルはそのままシャーロット・サムタイムズという作品からインスパイアされたものだそうで、シャーロットは時々夢を見るという非常に無双的だけどぼんやりとした不安感に覆われたような歌です。サウンド的にはフェイスというミニマルでモノクロームな音のアルバムと、ポルノグラフィーという赤黒くドロドロとしたアルバムのちょうど中間に位置しているように感じます。この2枚のアルバムが個人的にキュアの好きなアルバムと1位と2位なので、自分としてはそういう意味でもベストな曲調サウンドの曲です。14歳中2の時にたまたまキュアを知って、スタンディング・オン・ア・ビーチというベスト版を買って、それで特に好きになったのがアフォレストとこの曲でした。この2曲が自分がいわゆるゴスに惹かれるようになった最初のきっかけだった、そんな風に今は思います。次1位なんですけど、これ分かった人、私もその曲大好きですっていう人なかなかいないと思うんですけど、自分の、キュア第1位は All Cats Are Grey です。1981年のサードアルバム Face に収録された曲です。Face はキュアのアルバムの中でも特にモノクロームで
音に隙間があるどこか寒々しい印象を受ける作品です。そのフェイスの4曲目、アナログ版で言うと A 面ラストに収録されているのがこの All Cats Are Grey です。ミニマルなビートと曇ったような音色のシンセサイザーによる演奏は、まるでこのジャケット写真のように灰色の霧が深く立ち込めている様子を描写しているかのようです。長いイントロの後歌われる歌は、やはり死のイメージと強烈な孤独感が感じられます。自分がこの曲を初めて聴いた時、歌詞の意味とか全然わからず聴いていたのですが、そのタイトルとジャケット、そしてサウンドから深い霧もやの中、灰色の猫だけが見えている、そのイメージが強烈に感じられて、自分にとって強いイメージが焼き付いて、ずっと心に居残り続ける、そんな曲の一つです。だからこの曲のこんなところがこんな風に良くてというのを説明が難しくて、正直この企画をやろうと考えついた時、この曲を1位にするとは夢にも思ってなかったんですけど、自分の心に正直になって考えてみたら、キュアで一番好きなのはこの曲だったという感じです。はい、自分の好きなキュアの曲ベスト10、振り返ってみるとやはり結構偏っているように見えますね。特にベスト5は1980年から82年のゴシック色の強い時期の曲で、自分にとってはやはりその時期が特に思い入れが強いですね。逆に90年以降は From the Edge of the Deep Green Sea だけ、白状しますと Wish 以降のアルバムはそんなにハマって聴けてないというのが正直なところです。ブラッドフラワーズとかかなり好きですけど、どの曲がと言われるとパッと出てこない感じですね。あと真剣にベスト10を考えると、コールドとか All Cats Are Grey がこんなに上位に来るとは想定外で、自分でもびっくりでした。暗くてどこか定感が入っているような曲がキュアの中では個人的にグッとくるんだというのが改めて分かった感じです。はい、今回はごくごく個人的なザ・キュアの好きな曲ベスト10でした。よかったら皆さんの好きな曲をコメント欄に書き込んでもらえたりしたら嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。